みなさんこんにちは、やらさんちのるいちゃんです。はい、ということで今日はもう見ての通りすごくディズニー仕様なんですけれども、はい、でこの間家族でディズニーに行ったのでディズニーで買った購入品を紹介していきたいと思います。私意外と今年もう3、4回ぐらいディズニーに行ってるんですよ。で毎回ね、ほんとディズニーのものすごい買うんですけど、今回ね、多分一番のもので買ったんじゃないかなって思ったので、そちらを紹介していきます。マジで今これしてるカチューシャなんですけど、これ、もう、わかるよね。もうすごくハロウィン。ハロウィン仕様になってる。私の家にみんなカチューシャを置いてたんですよ。だから、2日行ったんですけど、なんか合計でカチューシャが4つあるんですね、今回買ったやつの中の1個がこのハロウィンバージョンで、こんな感じすごく目立ちます、かわいいハロウィンって感じで、リボンもオレンジですね、すごく存在感あります。これはもうだから多分もう売ってないですね、もうハロウィン終わっちゃったんで。あ、そう、 T シャツはこれ前ディズニー行った時に買ったハムちゃんで、じゃあ次のカチューシャ、これスタッツがついてるやつですね。これ定番やよね。定番なんですけど、これちょっとなんか下がってきやすいかもしれない。こういうスパンコールのやつは結構ガッチリこう止まってくれる。私これ1日目つけてたんですけど、結構こうガッチリしてくれるけど、これちょっとレザーのタイプなんでちょっと滑りやすいですね、髪の毛。ほら、こうなっちゃうんですよ。結構ディズニーでもなんか、モノトーンコーデとかしてる人はこれをつけてる人多かったですね。かわいい、まあ安定にかわいいってやつですね、これ。次、じゃあこれ私が初日につけてたやつ、これも定番のカチューシャですよね。そう、1日目は C に行ったんですけど、まあランドにも売ってると思います。こんな感じ。スパンコールは結構こうキラキラするし可愛いですよね。はい、次、もうどんだけカチューシャあるんやっていう感じなんですけど、ででーん、はい、可愛い。これ結構私好きですね。そう、2日目ランド行ったんですけど、ランドでは黄色のベルのカチューシャをつけようと思ってたんですけど、もう10時半ぐらいかなに買いに行ったら、もう売り切れですって、どこでもないですって言われて、パパとママと妹と、今回4人で行ったんですけど、妹とママと私で黄色のベルのカチューシャをみんなにつけようって言ってたんですけど、買えなかったので、みんなバラバラで買って、これが妹つけてて、そうで、ベルが売ってなかったんで、みんな違い使ったんですよね。そしたらもう、カチューシャがまずこんなに集まってしまったっていう感じです。はい。で、私は2日目この、モコモコの、帽子をかぶってました。これね、後ろがね、見えるかな、ミッキーの手がついててめっちゃ可愛い、こんな感じです。もうこれお気に入りすぎて、舞浜駅からそう東京まで戻ってくるとか、東京からまた乗り換える時もずっとかぶってたずっとかぶってました。これすごいあったかいので、冬におすすめ。でも帽子はちょっと髪の毛ぺちゃんこになるからね。後ろこんな感じでめっちゃ可愛い。結構テープもしっかりしてるんで、結構ねしっかり頭はまる、こんな感じ。カチューシャと帽子コレクションは終わり。次にこれはででーん、ハムのヘアバンドです。つけてみましょう。なんかすごいハムのグッズがめっちゃ増えてました。こんな感じ。可愛くね、超可愛くね。てかピンク最近マジで好きすぎて、なんかあらとあらゆるものがピンク増えていくんですよね。そう、すごい最近ピンクハマってる人みたいな。ハムコーデ可愛くね。 T シャツにこれして可愛い。ちょっと今度ってかいつかこれでディズニーに行きたい。ヘアバンドはダルメシアンのやつを持ってるんですけど、すごく使いやすくて、朝洗顔するときとかもちょっと使ってます。で、次、じゃじゃーん、これ名前何やったっけ、トイストーリーのユニコーンちゃんの、なんとポケットティッシュケースです。実用性があんまりちょっとないかなって思ったんですけど、可愛すぎて、でこれカバンとかにもつけれるんですよ。
な感じでカバンにこうやってつけて、え、可愛くねとか思って、今はあのベッドに一緒に寝かして寝ております。なんかいろいろロッツのやつとか、これもハムもあったんですけど、これが一番ちょっと可愛かったから、これにした、ここに乗せた、これと、あれ、はい、あとこちら、じゃじゃーん、これね超可愛いんですよ。って感じで、あの1日目このカチューシャを買った時に、こいつが可愛すぎて、あの最初あのポシェットみたいな首からかけるやつでなんか買おうと思ったんですけど、結構それも何個か持ってるしと思って、もうえ、これめっちゃいいやんと思って、ダッフィーのパペットパペットみたいなやつを買いました。そうだから1日目のコーデはこういう感じでした。これでね、ずっとね待ち時間かけて遊んでました。で次、じゃじゃーん、こちらはあのなんか巾着袋、トイストーリーの巾着袋です。こんな感じ、あの旅行とか行くときに小物を入れたりするのにすごい使えるかなと思ってこれを買いました。あのこれもね結構いろいろ種類ありました。だから巾着って意外と使うから、あの他のも買おうと思ったんですけど、なんかこれが一番可愛くて、とりあえずこれだけ買ったって感じです。これはサイズ感もすごいいい感じで、妹も買ってました。はい、こちら、じゃじゃーん、なんと美女と野獣がオープンしてから美女と野獣のグッズもいっぱいありまして、こちらはタオルです。こんな感じ、可愛いですね。こんな感じ、ほんと美女と野獣仕様になっております。私ディズニーのねハンカチとかタオル結構素材がすごいしっかりしてるんで好きなんですけど、こちらもすごいしっかりしてます。もう本当に美女と野獣感動しすぎて、もう建物からしてもその空間からしてもなんかすっごいマジ異次元って感じで、私ね最近ねディズニーに行く前に美女と野獣とかラプンツェルとかディズニー映画をめちゃくちゃ見返してて、ディズニーの映画ってマジで本当にマジ最高って思って、でその美女と野獣の乗り物は今回のそのバケーションパッケージっていうプランで行ったから、もともとそのアトラクションチケットもついてるやつで行ったんですけど、だから美女と野獣に乗ることができて行ったんですけど、マジですごかったです。あれはそう最近映画見たっていうのもあってすごい感動しました。なんか TikTok で前美女と野獣のやつ見たんですけど、めっちゃこれ行けたらやばいなと思って、実際に行けてすっごい良かった。あ、そう、今美女と野獣は行ったら抽選っていう感じなんで、まあ、ディズニーに入園しますで抽選して当たったら入れるって感じなんですけど、私そのバケーションパッケージっていうあのホテルと2デーパスポートがついて、あとアトラクションの美女と野獣とベイマックス新しくできたやつのチケットがついてるプランで行ったので、確実に乗りたいよっていう人はそれで行った方がいいと思います。ちょっと高いけどね、後で紹介するんですけどオリジナルグッズとかもあるので、はい、あとこれ、じゃじゃん、着圧ソックスなんですけど、あの色味が可愛すぎて買いました。これ何やったっけ、キャラクターの名前分からんけど、あのこれ結構意外にちゃんと着圧してくれます。結構きついです。これあの寝る前に履いて朝起きたら結構すっきりします。のでこちら重宝しております。あとじゃじゃーん、こちらがあのバケーションパッケージについてきたあのオリジナルグッズなんですけど、オリジナルグッズがいくつか選べて、ミッキーとミニーちゃんのなんかこれぐらいの縫いぐるみか、このタオルか、あとトミカかなんかと、あとエコバッグの中から選べるやつで、私はこのハンドタオルにしました。あのディズニーのホテルに泊まった人限定なんですよ、これもらえるのが。で私たち今回ミラコスタに泊まったんですけど、これミラコスタかな、多いですよね。となんか
そのバケーションパッケージのデザインのやつと、ディズニーランドホテルのやつかな、のこの3点セット。めっちゃよくない？これめっちゃ可愛くねと思って私は選びました。ディズニーのタオルマジで肌触りが良くて好き。はい、でもう一個なんですけど、こちらです。じゃーん、ポップコーンバケット。なんとね、こちらもバケーションパッケージってうちらが今回予約したプランの限定のバケットです。これが無料で引き換えてもらえるんですけど、ね、まだ1本入ってるんですけど、こんな感じでミニーちゃんのものになります。これは非売品なので、ディズニーで買うことはできないんですけど、そのバケーションパッケージっていうプランで行った人はこれを引き換えてもらえるという、めっちゃ貴重じゃねっていう、かわいいミニーちゃんのバッグ。バケーションパッケージはこうやってオリジナルグッズとかがついてくるところと、あと最新のアトラクションが乗れたりするプランとか結構いろいろあるので、気になった方はぜひ見てみてください。はい、こんな感じで今回ね、結構たくさん買ったんじゃないかなと思います。まあ、とりあえずカチューシャとかその被り物ですごい買いすぎてもうマジでその今までに買ったカチューシャもいっぱいあるんで、ディズニーのコレクションできるんじゃないかってぐらい今家にあるので、またちょっとなんかやりたいですね。ディズニーカチューシャコレクションみたいな今結構コロナとかでディズニーに行けない人もいっぱいいると思うので、この私の動画を見てちょっとでもディズニーに行った気分になってくれれば嬉しいなと思います。はい、ということで、今回はディズニーの購入品紹介でした。少しでも良かったなって思ってくれた方はグッドボタンと高評価と、インスタ、ツイッターとか SNS のフォローもお待ちしてます。それではバイバーイ。